が温かい言い方が簡単よく話しかけられるその時代かっこいいねと言われるどこかで何か思ったんだよなその通りあなたの考えが
畳むと小さくなる。武骨な雰囲気が好き。タフなところが好き。収納袋がかっこいい。焚き火が温かい組み立てが簡単よく話しかけられる。この焚き火台かっこいいねって言われる。ひどくなった何が違うかわからない。あるのかな。